始めたいと思います。イモンの横浜店で買ってきたスロネ30という客車があるんだけど、緑色の帯が入っていて、それと同じような形で、線を引こうかと思うんだけど、2.5ミリなのね、で5ミリ分を足してるところ、2ミリじゃちっちゃくて3ミリじゃ大きすぎるんで2.5ミリにしないといけない。日光のぶどう色という1号という塗料を使ったんだよね。初めて使うんだけど、なんか開け方が悪かったみたいで、開いちゃった。でも正しく開いたよ。それでクリーム色に塗ったそばから、茶色を吹きつけることにした。マスキングが危ないね。それで、ぶどう色1号を塗ったところ、1回目だけどね、こういう形で、塗っていったんだけど、ぶどう色1号は塗料が濃すぎるみたいなことになって、えー、と、なんていうの、スプレーガンから垂れてきたんだよね。垂れてくるっていうか、後で見せるけど、そうそう、これの通り、垂れてくるんだよ。びっしり、詰まって、塗料が濃いんだと思うんだけど、薄くしてもダメだし、やってないからわかんないけどね。そういった形でムラができちゃった。もうこれ以上はやめとこうかっていう形になったんですね。だけど、全体的に行き渡るまで、塗料を吹きつけないとダメだしね。そう。それから展望室はこんな感じ。細かい部分が結構あるんで、うまく行き渡るまでに、苦労したよ。それで、室内灯の方はこういう鉄の屋さんの電球色のを使ったんだよね。多分前よりバージョンアップしていて、
6等だったのが、9等になったのかな。9つ明かりがつくっていう感じなんだよ。それで、これは台車だけど、絶縁部分がちぐはぐで、直しているところ、絶縁になってるね。これはキャンパスブラックっていう塗料を買ってきたところなんだけど、キャンパスってのは、どういうことかなって初めて使うんだけど、ザラザラしてる感じなんだよ。ザラザラしてるのはいいんだけど、目が粗いんだよね。ちょっと目が粗い感じなんだよね。それで、次第に吹きつけてきたら、濃くなっちゃった。それ、実写の、観察してるところなんだけど、一等っていう、の表示があるので再現したいなって思って、あと座席はこういうふうに回転式で、自由に向きが変えられるようになってるんだよね。そう。キャンパスブラックの次は、本当はスウェード風ブラックっていうものもあるのだか知らないけど、スウェード調のものもあるみたいだよ。塗料を乾かして次第に良くなってきたんだけど、まだツヤがあって、光沢が消えないんだよね。消えないから、どうしようかなって思ってるところだよ。これなんか濃すぎて、ツヤがテカテカして、参っちゃったね。室内灯をつけてるところだよ。室内灯をつけてるところだけど、接着剤が出てきたので買ってみたんだけど、これは匂いがつくペンなんだかわかんないけど、匂い好きなんだよね。匂いなんかいらないのにね。でもそういうとこ好きだよね。プラモデルの匂いなんか嗅ぐ必要があんのかないのかわかんないけど、
とにかく匂い好き。カトの、間仕切り版なんだけど、真鍮には合わないみたいだよね。それで黒、いや、バネの部分をどうにかしなくちゃいけなくて、それを接着してるところだよ。接着といってもハンダ付けなんで、ハンダをつけるんだけど、こういうふうに、してつけた。それから穴を開ける時に使ったのはこういうツールなんだけど、穴開いてるのよね。穴開けて、ここはハンダゴテで、作ったよ。これを作っておいて、後でくっつけたね。やっぱツヤがどうしても気に入らないところがあるんだよね。わかる？ツヤ。室内灯は出来上がって、こういう形でついた。バネがあって、バネがあって、わかるかな。こういう形でついた。あと13ミリにしようと思ったんだけど、13ミリに、する機械はこういうものを使ってるね。ホームセンターで買ってきたもう資材部品なんだけど、アンテナをつけるときとかに使うものだと思うんだよ。それを加工して作ったんだよね。こういうふうにして13ミリを作っていくんだけど、今回は16ミリ、のままにしようかと思ってさ、なぜかといえば16.5ミリエチオゲージの中古部品のゲージに合わせて、連結したいからなんだ。オファー41対面式だったんだよね。対面式じゃない。
平行なんだよ。これは、艶消し塗料を塗ったところ、それで少し艶が消えたっていう形になるんだよね。鉄道模型趣味で、スカニー35350の、キャンパスブラックみたいな屋根になってるのが分かったと思う。スウェード風の次に、キャンパス風ブラックの艶消しをで、これは艶消しなしのままの塗料の感じ。若干だけど艶消しの方がおとなしくなって、粗さも粗くなくなったっていう感じだよ。スウェード風ってのは右の方だけど、ややおとなしいね。スウェード風ってのは、見たことがない。模型屋でも塗料は売ってんの見たことないんだけど、スウェード風ってあるらしい。それで、レタリングなんだけど、これからやる感じ。レタリングは165系のものを使ってやって巻いて49っていう巻いての方は買ってきたもので巻いて37っていうのは165系から取ってくるんだけど、巻いてだけはこちらの方からやった。あと形式番号とか、所属表記とかもこちらの方のを使ってみた。これがその感じ。なぜか縦型になっちゃったんだよね。なんでこうなるのかわかんないや。所属表記は二段式にした、古い車両だからね。あと白い帯のところに伊藤っていうのをつけたよ。1位わかるかな。もうわかんないだろうね。
これもそうなんだけど、室内の仕切り板があって、それは疲労工房から出ているものを使ったんだよね。うん、えー、と室内灯ができたんで仮に、組んでみたんだけど、こんな感じで、出来上がってきたんだけど、なんでか知らないけど白いね、ガラスのせいかなと思うんだけど、やたら白いんだよね。これに、座席をつけようと思うんだよ。うん、まだ艶があるね。座席なんだけど、こういう余り物のパーツを使って、組んでみたんだけど、あのせえっ、ー、となんての、座席の手の部分はカットして、それで背もたれの部分は多分、こんなには大きくないんで、線の部分はカットした、もうちょっと低い背もたれの部分はなってると思うんだよ。それグラインダーで削りながら加工していったんだよね。そうこれがその完成品で、完成品って言えば背もたれの人形を配置してみるとこんな感じになるんだよね。それで、こんな感じで塗装して赤にするんだけど、そうそう、こんな感じになったんだよ。いい感じに作れたんだよね。座席の数とかはいい加減だけどね。これにカバーをかぶせておしまいになるつもり。